油っぽい中華料理が、作りながらも苦手だったんですよね、自分で。食べていただいた後にもたれない、食べ終わったお皿を見た時もお皿に油が残ってないんで、実際に本当に油っぽくなかったんだなって思ってもらえる。おはようございます。よろしくお願いします。今日お願いします。このお店はやり始めてどれくらいになるんでしょうか。7月で満13年になります。もともとやり始めたきっかけなど何かあったんでしょうか。10年近く修行はしたんですけど、その中華料理屋でずっと働いてたんですけど、油っぽい中華料理が、作りながらも苦手だったんですよね、自分で。なんで特に宴会とかだと食べ進めていくとお皿に油の中になんか料理が浸っちゃってるみたいなビジュアルになると、取り分けていく途中でみんな食べなくなるんですよ。せっかく味は美味しいのに食べてもらえないってもったいないし、盛り付けとかもやっぱ料理の色とか中華だと茶色が多かったり見た目の問題もあったので、できるだけ見た目美しくてこじん盛りでやりたいなみたいな。こじん盛りだと食べてくれるし見た目も綺麗だから、今までにまたないジャンルの中華をやりたかったから自分でオープンしたみたいな感じですね。ちなみに今はこれ野菜切ってらっしゃいますけど、はい、何か野菜とかにはこだわりはあるんでしょうか。こだわりは今は時期的にまだ地物が出始めなんで、実家の野菜畑で育ててるんですけど、それをメインに使うんで、これから夏秋にかけては本当に取りたての美味しい野菜使うんで、オフシーズンもできるだけ地元の野菜を使うようにしてるんで、フレッシュじゃない野菜はあんま使いたくないんで、ここら辺がこだわりというか譲れないところです。今まででもうこの店辞めたいとか思ったような苦労した出来事ありますでしょうか。やめたいはないですね。やっぱコロナが一番しんどかったですかね。自分の力じゃどうしようもならないというか。メニュー結構たくさんあると思うんですけど、はい、このお店に来たらこれだけ食べてほしいみたいなこだわりのおすすめメニューありましたら教えてください。黒酢酢豚ですかね。このオープン当初からずっとやってるんですけど、わざわざ黒酢酢豚をどうしても食べたいから来てくれる人とか、あとランチメニューに入ってなかったんだけどどうしても黒酢酢豚に変えてほしいみたいな人もいるんで。他のお店の酢豚とここが違うみたいなのあれば。黒酢をやっぱり人工シャンツーっていう、それとのやっぱ割合をすごい修行時代から独自に研究してて、あとはその肉の大きさですかね。しっかりゴロゴロした大きい肉の塊で出してるんで、そこが売りですね。はい、2L なんですけど、これがもうちょっと終盤になってきたんで 3L がもう取れないんですけど、本当に 3L はタケノコみたいな感じ1本だけで 100g ぐらい。普通のアスパラと比べると全然太さが違うと思うんで、地元のすぐ近くの農家さんが毎朝取ってくれる。
もうとにかく野菜の種類が多いですね。いやそうなんですよ。ランチのサラダなんですけど、リーフだけのサラダじゃなくて、揚げたり茹でたり焼いたりした野菜をいっぱい乗せるんで、そのサラダで感動してくれる人いるんで。このお肉は何に使うお肉ですか？国産の豚肩ロースなんですけど、黒ずす豚の一番うちのメインのお肉なんで、赤身と脂身のバランスが一番良くて、どこ切っても美味しいんで一番使いやすくて、酢豚のお肉はやっぱ肩ロースのブロック使ってますね。この店はどういったお客さんが多いんですか？中華なんですけど、一応7割ぐらいが女性の方が来てくれて、中華っていうジャンルの油っぽいっていうイメージだけで敬遠されちゃうイメージが結構あったんで、実際に食べてもらって油っぽくない中華料理を提供したくてお店を始めたっていうのが一番最初の動機ですかね。この店の脂っこくないっていうのが結構売りかなと思うんですけど、どういったことからその脂っこくないが来てるんですか？なんとなく脂っこいとか脂っこくないとかじゃなくて、その実際に普通の中華料理みたいに油通しは普通にするんですよ。なんですけど、例えば酢豚の食材とかも油が結構まとわりついてるんですけど、熱湯をつけちゃうんです。もうこれだけ油が実際の料理に乗っかってたんですけど、それを一回熱湯でざっと落として、火の通し方は中華と一緒なんでシャキシャキ感も残りますし、食べていただいた後に
もたれない。食べ終わったお皿を見た時もお皿に油が残ってないんで、実際に本当に油っぽくなかったんだなって思ってもらえる。愛妻家っていうお店の名前なんですけど、はい。どういう思いでこの店の名前にしたとか何かありましたら教えてください。もともとオープン当初ですね、創作中華愛妻家っていう名前にしてて、愛妻家の名前の理由なんですけど、愛を込めて作る野菜を美味しく食べられる創作中華料理っていう頭文字ないですけど、愛と野菜の菜と中華の花3つ並べて愛妻家にして、僕自身が愛妻家なんでそんな語呂合わせじゃないですけど、それも一応意味としてはその名前の時に5年間やって、今のこのお店が物件として借りられることになった時に、じゃあ移転と同時にもうちょっとそのコンセプトを前面に押し出す店名にしようってなって、油っぽくないヘルシー中華愛妻家に改名したって感じですね。なんで愛妻家はそういう意味で作りました。こちらの、はい、1名無料の方がお得です。そうだね。どうする？じゃあそうしよう。じゃあでもシェアすればいいか。そうだね、そうしよう。私はガーリックレタスチャーハンにしよう。この店はよく来られるんでしょうか？よくではないですけど、ここに出す移転前の時からずっとファンで、美味しい創作中華なのでよく来てました。でこっちに移転してからもたまに来てます。そんなには来れないんですけど。このお店に来たらこれ食べてほしいみたいなおすすめのメニューがあれば教えていただきたいんですけど。あ、これから。でも何でも美味しいんです。お住まいはこの辺なんでしょうか？松本。はい。この店はよく来られるんですか？こちら3回目ね。今日はなんかどういったコースを頼まれるとかあるんでしょうか？お誕生日のお誘いっていうかが届いて、ちょうど5月なんですけど2人ともそれを利用してランチコースをいただきに来たんです。簡単に左の方からですね、イカとクラゲのごま和えとお隣野菜のクリームですね。こちらがヤンニョムチキンと最後カキとツナのクリームカナペになります。美味しいです。珍しいっていうか、創作的な感じですごい。スープになります。美味しそう。こちらからすみません、失礼いたします。ありがとうございます。はい、お気に入りですね。
アスパラのスパイスパウダーですね。お取り分けの皿そちらお使いください。いいねいいねいっぱい。しょっちゅうはいけないけど、まあでもね。じゃあサラダを。サラダですね、失礼いたします。ドレッシングかけてお召し上がりください。はい。美味しいです。すごい美味しいです。よかったね。こちらがエビの塩麹炒めですね。結局で。お願いします。でも今日プラスがあってからここからそうだね。
ガーリックネット、ガーリックニンニクブローズの酢豚、夏野菜が色とりどりでいろいろ入ってて、とっても美味しくいただきました。コースの酢豚お願いします。ローズの酢豚ですね。いかがですか？美味しいね。黒酢がちょっと効いて。魚の中華蒸しですね。お魚サーモンになります。はい。こちらが中華丼になりますね。いただきます。ごまの感じ、美味しいね。
はい、ありがとうございます。すごいね。花火の。ありがとうございます。年が聞かないでください。いくつになっても嬉しいです。今日コース全体通していかがでしたか？よかったね。美味しくいただきました。皆さんにお祝いしていただいちゃって。花見まで。ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。じゃあちょっとこれこそ取らなきゃ。タミちゃんこっち向いて撮ってあげるよ。 43年になったそうです。主人とは来なかったけどお友達だから今日コース通していかがでしたか？大満足で。大満足です。ありがとうございました。いかがでしたか？色彩も綺麗だし、お味もとっても美味しかったです。まず色彩がいいっていうことと野菜がたくさん使われてるっていうことが素晴らしかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。今後このお店をどうしていきたいとか、なんか将来的な目標などあれば教えてください。料理が美味しいお店っていうのは多分もうたくさん世の中にあると思うんですけど、もちろん愛妻家もその料理を美味しく出すのは大前提なんですけど、お店にただ美味しいものを食べに来てもらうだけじゃなくて、愛妻家に行くと楽しい体験ができるみたいな、そういうお店も目指してるので、美味しい料理だけじゃなくて愛妻家に行きたいなみたいな、バースデーとか結婚記念日とかのやっぱりお祝いの時に使う、大事な時に使ってくれるお店でもありたいなと思うので、それを継続してまた何世代もその家族で来てくれたりとか、そういう店にしていきたいなと思ってます。本日はありがとうございました。はい、こちらこそありがとうございました。